そうだ、お店のために資材を集めるんだったらこれを持ってっておくれよ。鉄鉱石をください。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、てことで、さて、自分の島に帰ってきたはいいのだけれど、あと9個足りん。待って、ジョニーおりやん。ジョニーや。5 minutes。あと5分だけ。相変わらずの。むにゃ。なんだか足が冷たくてたまらない。そりゃ、波が押し寄せてるからね。波が。できれば大盛りでお願いします。そういうこと、その波どんな寝ぼけ方。今日は学校休みますく、学生だったのか。むにゃむにゃ。起きて。お、起きた。おう、私の愛しい人よ。もっとこっちに。って、what? あなた、どなたさんですか？私はジョニー。しがない船乗りなんですけど。おや、もしかするとあなた、私を助けてくれたのですか？オーマイゴシ、なんということでしょう。命の恩人に失礼な態度をとってしまいました。どうかお許しを。何分私は今とても混乱してまして。というのも私、乗っていた船から自ら身を投げたのです。自ら？まあ、寝ぼけたんですけどね。でももう大丈夫。今は便利な時代ですから。これさえあれば、いつでもどこでも助けを呼ぶことができます。おー、スマホ割れてるよ。ほら、この通信装置さえあれば。って、ん？ Oh my gosh！ 私の大事な通信装置が壊れちゃってます。バキバキに割れて通信装置のパーツがほとんどなくなってます。あ、何かせんといかん感じ？これでは私の仲間たちが見つけ出してくれるのをただ待つしかありません。見つけ出せるのか？しかしそれでは一体いつになることやら。お願いです。どうか通信装置のパーツを集めてきてくれませんか？いいけど、どんな感じ？本当ですか？ジョニー感激です。通信装置のパーツはおそらく砂浜に埋まってると思います。数は5個ほどあれば多分大丈夫です。仲間たちがきっと私のことを探し回ってるはずなので、私は船を見逃さないようウォッチングしています。パーツ探しの方はお任せするので、よろしくお願いします。5個ね。うん。ちょっと待って、とりあえず冷やし因数埋めようっと。これ埋めれないやつじゃね？飾るしかないやつか。え、これあれかな？てかあれか、住人の家の中はやっぱり飾れんのかな？今回も。あ、ハンナちゃんがなんか、川辺で、黄昏れてる。まあ、とりあえず、ヒヤシンス置いとこ。ちょ、待って。ヒヤシンス。あ、ちゃんと花瓶に入る。いいね、いいね。飾る。ふんふん。うん、とりあえず。よいしょ。棚とかの上に置きたいけど、本当は。で、あとは、あ、ちょっと、まあ、余計なやつ収納しておこっか。この辺、使ってしまうのも嫌やけん、収納しとこう。で、また、鉄鉱石が集まったら取り出そうかな。そういう感じでよろしいでしょう。ん？生えてくるのもヒヤシンスやん。どういうこと？新しいの見つけたって思ったのに、そっか、もらった種ヒヤシンスやったんか。なんかちょっとすごくがっかりなんやけど。つら。よし、じゃあちょっとパーツを集めますか。もしかしてこっち側とかも？向こう側だけかな。ジョニーが倒れとったとこだけ？あ。またしても。やったー、メッセージボトル。これを読んでいるあなたへ。ありきたりな家具に飽き飽きしてたの。だから DIY しちゃったのよ。素敵な家具は私のために。こういうのって誰でもいいから教えてあげたくなるものなのね。あなたも作ってくれたら嬉しいわ。手作り大好き。サラより。ミックスウッドの壁！やったー。覚えよう。ふんふん。ミックスウッドの壁のレシピを覚えた。イエーイ。え、めっちゃ嬉しいんやけど。こうやって DIY のレシピ増えていくのめっちゃいいね。ちょっと待ってて。全然なくね？え、なに？どこにあるの？浜辺だよね。え？浜辺でしょ？通信装置のパーツを5個集め終わったらジョニーに教えてください。え？
埋まってるとことかわからん感じなん？もしや。ひたすらザクザク掘っていくしかないとかそういうこと？え？そういう感じ？そんななんか、パッと見にもわからんぐらい奥深くまで埋まっとる感じ？え？ね、通信装置のパーツとか全然ないんやけど。あの、何かあの、目印的なものはないんすかね？あの、目印的なものはないんすかね？こっちでやった方が壊れんかな、もしかして。え？あ、それとも向こう側。え、でもここに倒れとるのに？え、ちょっと待って、全くわからんねえけど。向こう側のハマイボンも行ってみる？ちょ、あの、荷物置いてる方じゃなくって、あの、一番左側にある浜辺にもちょっと行ってみよっか。一番左側ってどこ？あ、そっか。この向こう側か。なんか光り輝きよったりとかさ、穴が開いとったりとかさ、え、全然せんわけ？え、もしや全然しない感じですか？ほら、ほら、何にもない。ん？なんかおる。あ、私今網持ってないんか。うわ、すごい気持ち悪い。船虫かな。気持ち悪い。ああいうの岩場におるよね。そんなわからん感じなんか。つら、それ探すの超つらいやん。ひたすら掘っていくしかないってこと？うわぁ。うわぁ。頑張るしかやね。なに？アイラミッケ。吹き出しが出るんや。へぇ。ねえねえ。あんたはお店を建てるためのお手伝いを始めたんだって？ああ、そうそうそう。なんで知ってるの？そりゃあんた、こんな小さい島じゃどんな情報だって筒抜けだよ。とにかく、うちが言いたいのは、アイラとのために頑張ってくれてありがとうってことさ。そうだ。お店のために資材を集めるんだったら、これを持ってっておくれよ。鉄鉱石をください。何それ。そのスコップはね、マイルと交換でもらった DYR のレシピ集で覚えたレシピを見ながら作ったのさ。え、スコップくれた？ありがとう。普通に使える道具レシピってやつなんだけど、そこに載ってた道具はどれもしっかりして作れて壊れにくいんだ。え、あ、なるほど。やった、しょぼいやつじゃなくなった。試しにそのスコップを使ってみて、気に入ったらアイナもレシピ集を交換でもらうといいよ、だってね。なるほど、レシピはもらわんといかんのやね。とりあえず、一個だけスコップをくれただけ。ね、くるぶしなんかずっと座ってない？おお、なんかこんなところまで。暮らしのことで何かわからないことがあったら気軽にお声掛けくださいね。そういえばお店の建築資材集めの件、アイナさんにもお手伝いいただいていると聞きました。ご迷惑をおかけしますが、住みよい島作りのためにご協力いただけると助かります。大丈夫よ、頑張るよ、私。じゃ、待って、スコップ、スコップ。ん？ん？なんか今動いた。通信装置のパーツを見つけた。走り回りよったらわかるってことか。あ、そういうこと？こうやって、走り寄ったりとかしたら、なんかちょっと、出てくるってこと？ってことは、ちょっと隅々まで走るけん。やっぱここだけじゃないってことかな。通信装置のパーツがあるの。なるほど、ああいう感じで出てくるんか。ってことは、まあ、すべてを掘らんでもわかるっちゃわかるってことかな。でも、あっこに、ね、打ち上げられとったのに別の場所にあったりとかしたらおかしくない？でもそういうのもありえそうな感じがするんよね。ありえそう。あ！あった！走り回らんでもわかるってこと？だって私こんなとこまでまだ走ってきてないもんね。もしかして蹴り飛ばしたとか？わからんけど。とりあえず、これで2個。なんか今この辺で動かんかった。気のせいかな。気のせいか。じゃあちょっと次向こう側行く。
高跳び棒。よいしょー。さあ、これで、あ、はい、3個。とりあえずなんかいろんなとこうろちょろしよったらまあ、見つけれる。今3個ね。時間経過で出てくる。あ、待って、もう1個向こうか。ほっ。はい。これで4個。あと1個や、あと1個。さあ、出ておいで、通信装置のパーツ。向こう側かな。さあ、出てこいよ。さあさあ、出てこいよ。通信装置のパーツよ。なんでこんなに散らばっとん？確実におかしいやろ。ん？今なんか動いた？気のせいか。ないなぁ。あと1個なんやけどなぁ。あと1個。お！あったー！ふぅ、これで5個やね。オッケー、ジョニーんとこ戻ろう。よしよしよし。これで全部ゲットできたし。高飛び棒、高飛び棒。そのうち橋とかもかけれるようになるよね。確かなんていうん？その事前の告知動画みたいな CM 動画で橋とかもかけれたはずやけん。そういうのができだしたら向こう側にも住めるってことよね。なんかまだあるやん。見つかりましたか？あったよ。はい、どうぞ。おお、これはまさしく私の通信装置のパーツ。なんかそこにもパーツあるよ。なんか次々出てくるね。ここだけでよかったんかも。ベリーベリーサンクス。これで通信装置は治ったはず。治ったの？ジョニーより。これでよしと。あ、なるほど、撃ったんやね。恩人のあなたには後日お礼の品を送ります。助かりました。本当にありがとうさんです。ふぅ。まあ、とりあえず良かったかな。これで、あ、違う。掲示板でコミュニケーションに。頼れるライフセーバー。もしも浜辺で困っている人に会ったら何でも助けてあげてほしいだろも。手を差し伸べる優しさこそ島の住民の鏡。施設にすると必ず自分に帰ってくるだろも。定期的にやってくるってことやね。肩書きゲット。飛べない鳥、たぬき参りも300ゲット。やったね。でも通信装置まだまだ埋まってそうやね。なんか貝が砂を吐き出すみたいな感じで、ああいう風に発見できるんや。そして私は壁紙を変えたい。ちょ待って、とりあえずここで。はい、作業台。そして、作れるかな、壁紙。何が必要なんやろ。ほぼ木材が必要。なるほど。ってことは今はちょっと無理っぽい感じかな。あれはちょっと置いておきたいけん無理っぽい感じかな。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。てか島で勧誘してきた子はいつ住むんかな？次の日とかかな？まあ多分当日とかは無理やろうけん。でもどこにテントが来るとかわからんのかな？なかったよね。とりあえず。